忘れとった。便利な、こういうの売っとんな。焦げるよ。すぐ焦げそう。これ全部すごいですね。ちょっとびっくりした。僕もなんかビビッと持ってくるんじゃないかって思って。これよこれ。いやいいっすね。白州キャンプで飲めるって。あ、いい匂いするっすね。たまらんな、すげえ匂いするな。あ、いいっすね。たまらん。うわ、これたまらん、うまっ。